けただ言葉読み返してたまにこうして書き足して言えないこと増えていく当然それを昨日くらいにした俺振り返りゃいつでも絶景誰にも見れないからこそ絶景全角度まるでウディアレン頭金用意しても買えないぜもう前の倍風刻んでるまだ一周目のこの人生 I'm 34S もの GDRZ 光より先の未来へ光より